はいどうもこんにちは、こんばんは、ひなたです。こんにちは、さとひろです。今日は、二人とも花粉症なんですけど、花粉症の人からしたらですね、くしゃみってすごくね、快感なんですよ。気持ちいいんだよな、これがな。くしゃみはほんと気持ちいいんだよ、ほんとに。そう。だから、今日は、小よりを使ってくしゃみをするんですけど、どっちが早く、くしゃみが出せるかっていう勝負をしたいと思います。今だこんなやついたか多分いないと思う。くしゃみを出す動画出してるやついねえだろ。でもね、小よりでやると気持ちいいんだよ。気持ちいい。やべえよな、はい。やべえ。こっちで、タイム測っとくんで、待って、ちょっと待って。いけいけ。こっちで、うるさい超うっさいと、こっちでタイム測っとくんで、今回罰ゲームとか特にないんですけれども、早くできた方のタイムとみんな競ってください。やってみてくださいね、ぜひ。ということで。題して、光の速さを超えろ。早くしゃみ選手権。イエーイじゃあやっていきたいと思います。用意スタート。お前負けねえかんな。俺の声の技術なめんな。しょっちゅうやってるからな、お前な。じゃあ行きたいと思います。よーい、スタート何この動画やべ、首の筋いった首の筋いった痛いはい、ということで、リュウはね、多分ね、1分ぐらいかかったかな。ヒントは50秒ぐらいかかって、トトヒロは16秒94でした。ということで、この16秒94を超えられる、うるさいよ !16 秒94を超えられる人たちはいるのか、ぜひ挑戦してみてください。じゃあね、バイバーイ。挑戦だよバイバーイ。テクニック見せてやりますからね。咳しないで、咳我慢して。咳我慢して。